最後にね、あのこれからのその何ですかね、方向性というか、もっとこういう風にしていきたいなとか。そうですね。あの、うん、今ね、このさっきも話の中であったんですけど、うん、コンディショニングっていうね、うん、ビジョンコンディショニングっていう考え方をちょっと広めていけたらなと思って、うんうん、はい、もうなんかトレーニングっていうのがすごい先行しててこう、うんうん、難しいもんになっちゃってる感が、うん、すごい頑張らなあかんみたいな、そうじゃないよって、ね、うんうん、このコンディショニングするだけでこう、うん、いろんなものが改善していくんやでっていうことを簡単にね、うん、理解してもらえるようにこう伝えられたらなと思って、うん、ちょっと動こうかな、今までのそのセミナーの動きとはまた別でね、うんうん、どこでも行くよって言ってやろうかなって思ってるところですね、うん、ビジョンコンディション、コンディショニング、うん、トレーニングほどあのハードじゃないし、うん、かといってそのね、ええ加減なもんじゃないですよ、うんうん、ちゃんとそのもちろんね、裏付けもしっかり、そうです、理にかなったものをやろうかなと思っております、うん、はい、わかりました、今日はどうもありがとうございました。こちらこそありがとうございました。